危険すぎる。ワニ、vs、ライオン。地上の王と水辺の王。戦う場所で、勝者は大きく変わる。まずライオン。機敏な連携で獲物を追い詰める。群れのハンター。開けた陸上では加速と回避で優位に立てる。協力して大物を追い詰める狩りの戦術を持つ。一方ワニ、水中に潜み、獲物を引きずり込む。一撃必殺の掟。水中ではほぼ無敵で、噛まれたら脱出困難。岸辺での奇襲が最大の武器になる。結論。陸ならライオンが有利。川辺ではワニが圧倒的に有利。場所こそ最大の武器。あなたはどちら派？